じゃあ高田さんどのルートで来ました？俺？うん。俺ちょっとどのルートで来たかはちょっと覚えてない。3キルは全然視野だから、それを持ってストップしちゃったのがでかかったかな。まあ反省点はさ、宮さんをあそこへ連れてきちゃったって感じだから、そこは俺は調べないと思うけどな、あそこは。まず竹尾さんからどうぞ。はい、はい、アメネコさんがカフェテリアのボタンの下で死んでます。ボタンの下、アメネコがリアクターいたっていない、いなかったと思います。でピカさん、やっぱりかって言ったのは何？アメネコさんが姿見えなかったからリアクターに。リアクター最速、そうです、ね、確認してます。リアクター最速だった。僕カフェ前通ってるんですけど下いなかったんで、ウェポンからカフェ行ってアッパー行ってリアクター行ってなんで、どのタイミングにセンターさんがリアクターにいるのを確認してます。リアクターに行ってない人、僕です。あとはメイヤさん、メイヤです。メイヤずっと右、あのね、アメネコさんが、リアクターになる前開幕ね下行ったんですよ。あのウェポンからね、ウェポンから下のルート行ってて、でサントスさんとアメネコさん行ったんだけど、サントスさんが戻ってきたからアメネコさんだけ下のルート行ってたんで、だから、リアクターが鳴ったタイミングでアメネコさんが右側で死んでるんじゃないかなと思ってぐるっと回ってコミュニケーションまで見に行ったけど死んでなかった。で僕はシールド戻ってナビゲーションのタスクをしている最中になったって感じなので、僕は全くもってリアクターに来てません、右側に。1個確認です。リアクター来るときに上回りメッドメイ方向のルートを通った人っています？はいはい、タッパーだわ。僕も高田センター、オラフかな、はい、今声を上げたのは。で、高田が多分最速リアクターに到達してる。それはピカクロスが確認してる。多分2番目ですね。で、ナイトメアがピカさんの後ろから、下から、ロアから行っていて、その後ろから多分魚さんも来たのかな、リアクターは。ね、一応僕も疑われちゃうので、ちょっと話させていただきますが、ストレージで、タスクをやってるときに、メイヤーさんが近くにいるのを視認していて、でその後に、多分ナイトメアじゃないかな。あ、ナイトメアピカクロスはどっちかだと思う。エレクトリカルに入った時にナイトメアさんとピカクロスさんがいました。で、リアクターが鳴ったのでタスクをちょっとやって、下からロアエンジンに入った。でリアクターに入った。俺ストレージいませんよ。あ、いなかったんだ。じゃあ僕が給油の位置から抜けたタイミングで魚さんが上から降りてきたから、多分それじゃないかな。ちょっとむずいな。下から通ったよね。大丈夫。うん。はい、押しました。ナイスです。で、今日あれ、アッパーエンジン側からロアエンジン側からどっち通ってきたかっていうのをちょっと聞きたいですね。今言ってたのが、アッパーエンジン側から通ったのがオラフさんと高田さんとオラフさんとセンターさん、順番もこの通り。それ以外の人たちが多分高田オラフセンターかな。それ以外が、下回りっていう主張になるのかな。はい、サントス下です。私目線で言うとナイトメイヤーさんと坂田さんは下回りであろうっていうふうには予測がつきます。エレクトリカル一緒だったから。で僕が、リアクターに向かってる時にピカさんをちらっと、おそらくピカさんだろうなという人がギリギリ見えるぐらいの位置だったので、僕の後ろに多分サントスさんとか竹尾さんが来てると思うんですが、どの違います。多分僕の方が先です。先にいたのか、だって、ピカクロス君がちょうどなんかタスクかなんか入ったのをなんか影がなんか見えたんで、あと私が入った時にすでに高田さんと竹尾さんがいたのは事実。あ、ね、あ、じゃあ大丈夫だ。ちょっと気になるところはあったけど今は言わないでおく。担当さんはいた？ピカさん。ん？
サントスさんはいたピカさんが入った時にリアクターいた気がするけど、ちょうど同じくらいだったかな。あのちょうど治ったぐらいで私がリアクターの入り口に着いたぐらいです。時期です。ルートは気になる気にあしたアドミンストレージロワーのリアクターの、はい、どうぞ。ね、気になることっていうことは、なぜかすでに、もう2人入ってるにもかかわらず高田さんが真ん中に突っ立っていたこと。私が入った時にリアクターの真ん中に高田さんがいて、竹雄さんが下の方にいたはずだから、普通だったらもう2人で押しに行くだろうと思うのになんで待ってんだろうなっていうのが、ね、そうだろうなと思った。僕もそれ変だなって。高田さん釣るか。じゃあ仕方ないね。もう最速でリアクター来たのに俺が。いやで、それ直さなかったってことでしょ。それやばいでしょ、それ。主張しながら、やらなかったの。やばすぎでしょ。あれ、報告したの誰だっけ、発見したの。僕です。あ、はい、ありがとうございます。リアクター、結構固まってたから、それでアッパーエンジンから入った感じですね、カフェテリアで。絞れそうで絞れんかな。タスク妨害 でしかない。こうサボタージュを加速させるから高田さん、それで僕も向かってるからな。サボタージュが早く終わったらその分タスク進むから、もうタスク妨害だよこれ高田さん。ピンクオレンジ茶セルフかな。セルフでボタンを押すはずっていうのを狙って、さあ切るな。やめ、ちょっと脳死で動いてる。死なないようにしよう。黒、黄色、ピンク、茶色、黒、黄色。どこでもできんな。どうしよう。うん、特に追加の死体もなし。はい、一応僕が浮いてる位置にいたんで、一応押しておいたんですけど、もうあれっすか、左側洗えない感じ。なんとなく。魚さんの話と僕の証言が合ってないのが若干気になるかなぐらいなんですけど、あ、そこはね、僕の見間違いの可能性があるので、そもそも、犯行ができない人をそれぞれ目線で上げれると思ってて、魚が先に上げるんですけど、僕の目線だとピカクロスさんと、ナイトメア君ができない、ストレージでナイトメア君は僕を死にしてるのであれば、僕はアドミンのカードスラッシュをやり、そこからストレージに入って給油タスクやり、エレクトリカルに入ってるっていう時系列なので、ピカクロスが先に行ったんだよね、ナイトメア君。うん、であれば、僕の目線は、最初に入っているであろう高田健一と竹尾さん、そしてピカクロス、ナイトメア君ができないという証言ぐらいできる。一応前提条件として確認したいんですけど、リアクターの後に殺されてるってことはないっていうことでいいんですかね。一応僕リアクターの後に真ん中の覚えをやり始めて終わるまでの時間があったんですよ。それは否定できない。なんならリアクターになる前に殺されてる可能性もある。忘れちゃいけないのが、これってボタンを押される前のキルだから10秒クールダウンなんですよ。だからどのタイミングで殺されてもおかしくはないからって感じ。一応僕通った時はなかったです、まあ、僕がやったっていう可能性もありますけど、竹雄さんが発見がボタンの下っていうんであれば、アメネコさんってリアクターの時にボタンを待機してた人間じゃないかなと思うんですよ。だと思う。でセンターさんが通った時にそもそもアメネコさんがいたわけではないんですよ。確かに。そうで、竹尾さんのセルフっていうのは多分ないんじゃないかなと思ってて、なぜかというとリアクターが終わった瞬間に鳴らせるはずがな、アメネコさんは鳴らさずにやってるから、だからリアクター中にやられてるんじゃないかなって僕は思って、うん、それはそうかもね。竹尾さんがすでにキルしていて時間差でレポートしたって可能性否定できる。あ、それできる。竹尾が俺の次にリアクターに入ってるから。あ、じゃあ容疑者だから確かに確かに、サントス、魚さんとサントスさんとかじゃない。あ、僕なんだ。メイヤー先端も説得力あるね。が答えには近づけないよね。説得力あるが、アメコさんがその寸前に来てたっていう可能性もあるから、セリフを否定する要素にはなんない。家庭がボタンを押しそうだったからって感じだから、ね、あとは竹雄さんとアメコさんが並走しててって可能性もあるから、どっちも絞れんかな。メイヤさん、竹
ケオさん、サントスさんぐらいかな。ここかな、H が。エレクトリカルいたら行こう。誰ぐらいいたら。あ、怖いね。黒。オレンジ、黒。その通りセキュリティです。いや、もともと小物の妨害が起きた時にロワーで給油をやっていたので、せっかくだったら逆サイ見て回ろうかと思ってセキュリティに入ったらありました、魚さんの死体が。セキュリティか。しかしなんかアドミンかなんか見てた。いや、タイミングとしてこの、あの同じような数理は小水が入った場合ってカメラあたりの人が死ぬ可能性があるかなと思ってたから、アドミン情報を見てた時にカメラに位置ついてたのは確認してて、あ、じゃああれどのタイミングで死んだよ、これって多分コミュサあのコムあのコミュニケーションサポータージュの最中だと思う。あ、確かに。ちょっと見てましたね。あれですね、セキュリティでカメラを見てる魚さんを目視し出る時も光ってて、でそこから最初リアクターになりましたっけ。じゃあ最初なってないっけ今回。リアクターなった。最初なりました。なりましたね。リアクターなった。で、メーヤーで直して。多分最初目撃僕なんで、リアクター行って、でタスクして、僕が一番最後尾でカメラついてたからセキュリティ見たら魚さんいて、で降りてエレクトリから入ったらメーヤーさん一人いたんで、まあ、ちょっと怖いなと思って一回、出て、ストレージで、ナイトメーさんいるの確認し、アドミンにオラフ君、タケオさん、あともう一人がアドミン周辺にいて。コミュニケーションなりコミュニケーション。そうです。最後先端サントスはコミュニケーションで、私がすいません直すの手間取ってましたが、サンタさんに入ってました。先端さん以外で生きてる魚さんを見た人はいますか、ちなみに。でもカメラがかなり直近までついてた。あ、そうそう、直近までついてたよね。ついてた、ついてましたね。あ、じゃあ直前でいいのか。まあ、皆さん、そもそも僕が初手右からぐるっと回って、ストレージ通って、ロアでセキュリティまで行っているので、単純に時間は結構あったかなと思ったので、そこの確認だったんですけど、カメラがついてるの確認されてるんだったら、まあ、魚さんだったんだろうな。皆さんの動きが気になるかな。俺は、直近の動きだったら無理だってことをオラフ君が多分証明してくれると思ってて、オラフ君とアドミンの入り口のハイデのタスクをやってた。なる直前まで。オラフ君どうすか。いやタスクやってたんで見えてないっす。いやでもやってたんかもわからないっす。ナビまで行きたい。ちょっとここ交流して行かせてもらうか。停電だったら引き返そう。白、水色。センターさん、ストレージの左下の給油のところ。ストレージの左の給油のところで直前にシールドで僕センターさんストレージ側から来てるのを見てるんですけど、いや、コミュニケーションからですね。コミュニケーションを直してた人物を言えます。高田さんが直してた。あ、直した、うん、僕も行きました、うん。でそこから僕が直しました、僕視点では。で直ってそこシールドの方行って多分スイッチが。え、ちょ、ごめん下位置ってどこなの。ストレージの、ストレージの給油のところ。あ、僕行ってないっす、ストレージ。ストレージの人数見てなかったな。メドベイ1、セキュリティ1、ロワ1だったと思う。最後ストレージです。うん、カメラ見てたからオラフさんが降りてんのは確認してる、はい。カメラ光ってた。僕は下のゴミ捨てのタスクやってました。で
から給油側には行ってないんで。結構長い間カメラついてました。僕はセキュリティにピカさんと行った。それも 2になってから1になってロアに行ったから、一瞬死体があるかなと思って行こうと思ってたところだったから。高田さんってストレージいました？俺ストレージ、コミュニケーション終わった後はストレージにいた。けど、結構時間経っちゃってるよね。ストレージ行って、レクトリカル行ってっていう順序だから。竹尾さん目線だと多分高田さんの方が濃厚な気がする。いや、でも結構前よ、俺。僕、コミュニケーションあたりの話を知らないんで、単純に先端さんのシールドを。コミュニケーションいたのが俺、先端、多分オラフ君もいて、はい、で同時ぐらいに多分ストレージ狩り全員抜けてて、そのタイミングが多分同じタイミングだから。僕行ってないですよ、そっち。あれオラフ君と俺がじゃあ抜けた？僕ストレージに行きます。あれじゃあセンターどっち行ったの？僕右ですよ。カメラが証明してくれると思う。なんだろ、竹尾さんもすれ違ってるからね。竹尾さんのセルフじゃないこれ。いや、それは。だって僕アドミンでストレージ見てなかったな。高田さんとオラフ君がその時間何してたのかがめちゃくちゃ気になるかな、うん、僕だってナビゲーション行って O2 まで行けてるから。ボタン押します。やべえ、1個前のキル詰めれてねえからな。明夜さんがやった。明夜さんが先端さんの死体の上で高田さんが立ってた。どこですか？明夜さんがリアクターの上直す。リアクターの上か。え、じゃあ高田さんは上で何やってたんですか？俺、はい、俺リアクター後から到達したら明夜さんが上で立ってて、後からって。ピカさん、高田さん一緒に来てた。うん、僕と一緒に来たと思う。ピカさん残したでよかった。よいもん。じゃあ高田さんどのルートで来ました？俺、うん、俺ちょっとどのルートで来たかはちょっと覚えてない。で、リアクターの下に竹尾さんが行った。僕いましたね。上にあったな、高田さんがリアクターの上に立ってて、先端さんがそこの目の前に倒れてたのね。で、高田さんがまあ後から来たっていう証言をしてるからあれかもしれないけど、先にいたんだったら手を合わせるマークを出したら、まず死体が見えない。死体っていうか僕がやったのが見えない。待て、2個前のキルどこだったっけ？後からは来てないんで、高田さんがやったとしか思えないです、ね。僕とピカさんがほぼ同時に入ったんじゃない？で、2人とも下に行ったのかな、あれは。いや、ちょっと待って、なんか、エレクトリカル見てるでしょ、俺のこと。違う。多分、後から入ってるんだったら、確実に明夜さんがどのルートで来たか、多分見えるはずだと思います。だよね、だよね。なんなら、明夜さんが一番最後のはずだから。なんですよ。リアクターって、これって、誰がいたんですか、登場人物。ナイトメア、ピカクロス、竹尾が下にいたんじゃない？そうですね。で、一番最後尾で明夜さんです。そんなことないですよ。だから高田さんが、で高田さんがどのルートで来たかを聞きたかって、それで一発で当たるんだったら高田さんの言うことで、あ、信憑性あるなと思ったけど、いや分かんないって言われちゃったから。オラフとちょっと本当に高田さん、いや僕自身の中に竹尾さんとかがいるの分かってなかったので、一回十字路ぐらいで止まってピカさんが来たの確認して一緒に入ってるんですよね、僕自身。うんですね。投票マジでしっかりしてくださいね。ちょっとピカさん、はい、高田相方なんだから助けてくださいよ。そんなこと言わないよ。ミュンチ切りちょっとやめてよ、ほんと。誰かお世話になってくってよ。誰かお世話してる。さあ、どうなるかな。お疲れ様です。まあ、お疲れ、センタン。お疲れです。あれ、サントさんってどこで死んだしたっけ。エレクトリカルの前なんですけど、虚偽報告から。エレクトリカルの前か。虚偽報告から。はい。はいはい。すいません、ちょっと
あの、はい、ちょっとあの高田さんのその、まあ、釜掛けってわけじゃないんですけど、ちょっとそのあたりをするために、はい、あのすごくふんわりとした話をしたったんで、正しく言うと、ナイトメアピカクロスメイヤーの順番でメッドベイ方向からぐるっと寄っていったんですよ。ごちゃごちゃなってきた。で入っていたのはドラフトの位置がちょっとわからないんだけど、この順番に入ってるから、うん、ナイトメアピカクロス目線だとなあのメイヤーさんが一番最後のはずなんですね。で私あの最初に開幕で高田さんと一緒にストレートの方に降りてるんですよ。だから高田さんがルート通るんだったら下回りで行くはずだから、後からついていったっていうルートはあんま信憑性ができない、信用ができないなと思ったから鎌かけてみた感じでした。結構もう落ちてると思います、高田さんで一人は。まあ落ちてるんじゃないですか。でなんならさっきのサントスさん殺害も高田さんだっていうので、うん、いや僕は武雄さんのセリフもあると思って知るんで、いやカフェテリアのそうそうそう、もう武雄さん全然セリフあると思って、いいぞ、いやないかもって思ったけど、後からアメネコさんがそっちに行ったんだったら全然あるなって。じゃあちょっと待ってください。初手のキルが僕アメネコさんにキルして、メタバレは制限ないです。レポートする必要ないんですよ。死体消せばいいんですよ。事前に。ボタン押せばいいよねっていうのは確かに。そう。でもなんかリーありますそれ。いやあえて裏の裏を書くっていう。強いそれ。でだから先端さんがまず白だったことから、うん、まずリアクターが治る、リアクターが鳴ってる最中には少なくともアメネコさんはそこにおらず、その後に多分待機してたのを誰かが殺してるってことになるから。うん、いいね。でも右にいたのが俺だけなんです。で魚さんも死んでるから、その時点でリアクターに来てなかったので浮いてるのがまずメイヤーさんで、ボタン、うん、死体を発見でレポートしてるのが武雄さん。いいね、いい整理だ。でそれ以外の人がカフェテレまで抜けれるかどうかっていう話、あとは高田さんでないのであれば。サントスさんキルに関しては、まあ、僕も一応容疑者一人入ってます。高田さんで落ちてる前提だったらタスクでもいいと思いますが、僕はあと2個で終わります。僕ちょっと数覚えてないですけど、あピカクロス終わってますかなって思ってるんですけどね。どうなんだろう。あんまり、あんまり。僕もそんな気はしてる。ボタン押して。だから僕が初手級だったらボタン押して。さあ、タスクがもうちょっとのゲージで。ゲージの感じです。素晴らしい勢力。今日は先進でも安心して見ていられます、ね。うん。ね、全員頼もしい。さ、どうする？さ、いる。全然あるからな。やっぱり疑惑がね、あの完全にこいつがほぼインポスターやろって感じの。これは感じじゃないから、こうバラバラに移動してそうだよ。これ犯人に音量がめっちゃつくの面白いね。音量がいっぱいついてる。同士お互い見えなくていい、いいとか見えない設定とか、ね。ああ、それは、ね、あ、そんな設定あるの？があればいいなって。ああ、なるほど。メタバレード青年がさ、後半分かっちゃうから。本当に放送向けって感じだ。動くに動けない。固まってんな。まあこれで容疑者絞られたら固まってたらね。ナイトメア君完全にもうカメラ見てインポスターじゃないアピールも出る。素晴らしい情報も得られる。役割分担がなんか変にしっかりしてんな。この辺オーツーならすっと聞いた方がいいのかな。出す。お。つや。オラフ君最強、うん、ナイスだ。まあ殺せないよなっていう気はしなくもない。結構僕終わりました。僕まだタスクあるんですよね。あとちょっとだけ3つぐらいあります。メアのタスクは終わっております。メアのタスクだけっすかね。うん、多分そうな気がします。オラフ君最強は大きいっす。メア隠しろで置いてもらえますか。あ、もうそうだと。うーん、いや、こう言います。メイヤさん隠し城で置けないから竹雄さんが釣れない
かな、エローはしないって感じですね。なるほどなるほど。高田さんと僕の二郎を追うすか、バチバチライン切り。あのね、一応ねライン切りしてのね白確定からのゴタゴタで勝つっていうルートはなくはないから、じゃあ、ね、オッケーオッケー。じゃあ、だから逆に言うとタスクがもう終わるんだからタスク勝ちを狙いましょうって言われてるからね。少、ね、なくともここでダブルキルが起きてない、キルが全く起きてない時点で二郎は絶対に残ってないので、まあ、そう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 、オラフ君最強、オラフ君最強、オラフ君最強は、まあ、高田さんで1落ちてるでしょ。どうなんだろうな、なんで僕疑われてんですか。いやいや、あのね、坂田さんのキルについてはカメラで死んだじゃないですか、セキュリティの、うん、確かにその時ってあのエレクトリカルから出てる武雄さんを見てるんだけど、はい、私がコミュニティサポートが入る時にアドミンマップ見てる時にすでにエレクトリカルが位置ついてて、まっすぐ向かったらそのまっすぐ向かって入ろうとした瞬間に武雄さんが出てるところを考えると、多分ね武雄さんだったらキルできない気がするんですよね。早すぎる、ベント入ってこう出て殺して戻って出るってなったら多分中ですれ違うのが普通なんですけど、入り口ですれ違ってるって観点から言うとすごく早いから多分武雄さんやってないと思うから、ただなんか全キルワンチャン高田さん説あるんじゃないかなってちょっと思ってるぐらい。でも最初のは無理じゃない、高田さんって最初と最初のは無理、アメネコさんは無理、カメラも無理だね。最初のがメイヤさん、アメネコさんはメイヤタケオの2択って感じじゃない、この中だとそれはそうだと思うわ。いやこれはちょっと僕が本気でいいと思うけどね、全力でやります。スキップでいきましょう。はい、まあ容疑者絞れてるから、絞れてない状況の方になったらきついけど、絞れたらね助けやりですよね。その人に近づかなきゃいいし、警戒すればいいからね。オラフを祝福しに行こう、オラフを祝福しに、ずっと言ってた、オラフ君最強、オラフ君最強って言ってたずっと。いいボタンでしたね、最強。オラフ、やっぱキルうまいとこれだけ結構まだオラフ君魚さん、でも魚さんキルは無理だと思うけど、オラク頑張れ、オラク頑張れ、オラクのタスク頑張れ、頑張れ。どこいます、オラク君、ウェポン、ウェポン、今ウェポン、オラフ君、オラフ君だろう。運動会で映像撮りたいお父さんみたいな。どこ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 、違うお父さん、違う、その子じゃないって。オラク、オラク頑張って。青組強いです、白組頑張ってください。よし、タスク進めろ、タスクだ、タスク、そうだね、オラフ君タスクだ、タスクで勝てる、いけるぞ、おー幽霊で飛んでいく、頑張れ頑張れ。あ、これどっちもまだ、あ、片方打ち、お武雄さん何をしてるんですか。待ってます。ギリギリカメラで映んない位置なんだよな、まあ、あのカフェテリアをにメトベ側から入ってちょうど扉が閉まる、カフェテリアの中の扉が閉まる位置にオラフクの死体があり、その、上に武雄さんが立ってました。待ってますね、まあ、こう積んなくてもいいし、つってもいいし、じゃあ欲しがりな武雄さんに僕は一票、待ってた、入れちゃいますけど、ちょっと答え合わせ気になりますね。いいんだよね、ナイトメアさんじゃないもんね、うん、僕はまあないと思ってほしいから、ずっと重心リアクターにいた、あのセキュリティにいたから。うん、まあ多分待ってます。名言出たな、ナイスナイスゲームでした。いや高田さんごめん、いやいやごめんね、いや先端キルするべきじゃなかったな、まずどっちかみやなかったすぎるな。いや途中までめっちゃ強かったっすけど、インポスター、いや強っ、うん、いやでもどっかでねやんないといけない時間、答え知りたい、あのそう最初のアメネコさんキルとかの詳細が知りたいですね。あ、武雄さんから話していいですよ。あ、アメネコさんがアドミンにいたんで、リアクター終わった後アドミンでアメネコさんがいたんでキルしてで、セルフレポートして、カフェしたでした。あ、なるほどね、そうなんだ、そのパターンか、剣士が見えたんですかね、やっぱりあれ。ん？剣士が見えたからとかじゃないですか。いや、全然。あ、多分後ろ来てないなと思ったんで。はい。で、その次が、魚さん。あ、魚さんは俺がセキュリティで、メットベイからベントでセキュリティ、あ、違う、セキュリティ入って殺して、ベント移動かな。でもコミュニティってませんでしたっけ、
アドミン一瞬入ってアドミンの中見てる人たちがいたから、セキュリメッドベイからセキュリティに飛んで殺してメッドベイ戻ってっていう。でちょうどコミューサポが、竹尾さんがちょうど入れたタイミングだったから、ああその前だったのか。そうちょうどその噛み合ったタイミングで殺せた、ね、うめえ。それもちょうど見てなかったのか、アドミン組の人が。ちょうどだからそうちょうどいいタイミングで重なって、なるほどね。あ、分かんなかったよマジで。でその後ストレージで、あストレージは俺がサントスさん殺した、普通にサン殺したんか。うん、やっぱそうですよね。竹尾さんが発見か。で竹尾さんの方がセルフ終われそうになっ てやばいと僕もちょっとセンターさんなんか見てるから、うん、ちょっとここで通報しないのもあれかなと思ってやらざるを得なかった。いやそうだな。竹尾さんセルフ割れちゃうとやばすぎるから、次も俺が普通にインポスターとして死んでいこうと思って雑キル一発入れて死のうと思ったら先端殺すべきじゃなかったの。いやうまいな。うまかったっすね。いやインポスターうまかった。インポスター中盤になるとタスクの進み具合から結構無理にキル取りに行かなきゃいけなくなっちゃうんですよね。いやー、ね、難しい。そうね、クルーガーの疑い位置がいいと動き抑制されてタスクは進むっていう悪循環が生まれちゃうから、うん、インポスターにとっての、うん、あ、であれか、かつ高田さんは対抗対立軸が名屋さんだったから、そうだね、あれもちょっと難しそうだったな、うん、死んだ方が良かったっていう判断だったのか。あれはそういう意味、あそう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 、あですよね、俺がだよね、俺はそうそう、うん、死んだ方が皆さんとね無理にあれすると後々きつくなるから。オラフ君のボタンも良かったですよね。いやマジでそれオラフ君も大活躍よ、推理も合ってたし。いやなんかちょっと滝尾さんのなんかボタン誰か押してよっていうのがなんかインポスターで押してほしそうにしてるんかなそっちの推理だったんだ。ボタンは使わせないとダメだったからあの場面で。実際ねタスクめっちゃそれで進んで、で竹尾さんの会ってたし黒も正解で大騒ぎですよ、オラフ君オラフ君、あーよかった、最強っつってそう言ってましたずっと。でみんなでオラフ君を追いかけて応援してました、運動会みたいな。タスクバカあったんで、もう竹尾さん救助してもらわないとやばかった今回。いや素晴らしい。いやいいじゃん。素晴らしい。うん。インポスターもすげえ。うまかった。もうだってほぼ完璧でしょ。いやマジで、うん。特定されてなかったもん。うん、そう。いやてか、うん、でも最後展開で俺 O2 押しちゃって。あれが噛み合わなかったな。ちょうど昼のタイミングと俺オツ連打しちゃってたから最後。あれで、そうナイトメアさんが寄ってきちゃった。あナイトメアさん来なかったらね、もう完全に時間溜まっていったんです。そうそう、まあでもあれはもうオツになってもナイトメアさん来ない読みが、ああ、うん、一番強かったと思うんで。ありがとう。直近でメアさんがストレアドミに出てストレージに抜けた後に竹尾さんが上から上がってきたから、ワンチャンなんかストレージとかの見えないところで死んでたりとか、さ通りざまに殺されてないかなと思って、どの道確認に行こうと思ってたタイミングで大妻になったから、遅かれ早かれを見つけてたかもしれない。知らない、あの時なるほどね。いやナイスでした。